ジェシカ様、見といてください。我が命に従い、その姿を現せ。灼熱の炎で全てを飲み込め。かの者に力を。私に指図、ボーゼル様の命令。お前たちのわがまま。その通り。か
人間の薄負けませんよ。全てを破壊。我が敵を撃て。これで終わりに死ね。なぜ。どうしたんだ。どうして人間なんて死ねない。はあ、足を本気にさせた。炎の力よ。行くぞ。俺の剣を受けてみろ。
の炎で全てを飲み込め。カルザスの兵力を甘く見るなよ。